お疲れ様でした。こんな順調にルクソールに着きましたからね、エジプトでは遅れるのが普通なので今日は良かったなと思います。で、たくさんの人が前の方に乗っておりますけれどもね、運転手さんはアリさん、でそしてこちらの横にセキュリティのマフムードさんという方が乗ってます。よろしくお願いします。はい、そして私たちの大切なアシスタントさんといって、私たちが観光している間、船のチェックインとかお荷物を下ろしたりとか、そういうような手続きをしてくれるんですが、彼が、フセインさん。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、そしてタリクさんと参りましょう。はい、よろしくお願いします。皆様、お疲れ様でございます。ルクソール到着で、爽やかなお天気、真っ赤青空です。一年中も紅葉感じですね。こんな涼しいお天気じゃないですね、真っ赤青空ですね。ルクソールというところが、カイロより700キロメーターぐらい離れてるところ。飛行機で1時間、バスか寝台車で、大体8時間ぐらいです。この、ルクソールというところが、カイロと全く違う雰囲気ですね。こちらは田舎っぽいの雰囲気です。ですからここの右左側も、畑もよく見えまして緑の感じですけれども、多分飛行機から、ルクソールの街が少し見えましたけれども、ナイル川沿いずっと見えまして、で右左側の緑より少し離れると、砂漠しか見えないですね。昨日説明したようにエジプトの 95% の面積は、砂漠、東西砂漠ですね。こちらのルクソールというところが、南エジプトの町ですけれども、アッパーエジプトですね。南エジプトはナイロの流れによって、神エジプトと呼ばれてました。神エジプト、上流です、ナイル川が南から流れてますので南の方が上流です。神エジプトです。で、北の方は下エジプトですね。下流です、ナイル川のすすぐところですね。ずっとデルタ地帯より、地中海にすすぐところです。ですから、古代エジプトの歴史で神と下エジプトと呼ばれてました。王朝時代の時、エジプトという国が日国で分かれてました。神エジプトと下エジプトですね。だけど第一王朝、王朝時代の第一王朝が始まりましたら、エジプトが統一されまして一国になると、これで王朝時代第一王朝が始まりました。ここのルクソールの歴史がだいたい4400年前から始まりましたけれども、ルクソールの一番盛んな時代、ピックな時代が、今から3000年前ですね。ここで王朝時代の新王国時代ですね。
で、新王国時代の一番トップの、王朝は、第18と第19王朝です。古代エジプトの王朝時代、の歴史が、ずっと3000年ほども流れてましたけれども、第1王朝から第30王朝までだけど、王朝によって、神様と都が変わりました。昨日のご案内したギザ地区とギザの周りのサッカラとダッシュラの時代の、最大の神様がラーシンですね。で、その時の都がギザの近くメンフェスというところでした。しかしラーシンの、礼拝がどんどん弱くなってしまうと、また、ここのアメン神の宗教が、エジプトの最大の神様になりました。ですから、ルクソールがアメン神の代表の町として、新王国時代の都でした。今右と左側をご覧になっていただくところが、ここは現地の農民たちの住んでいるところです。エジプトの田舎の、ところはほとんど畑の端っこか畑の真ん中に現地の農民たちの住んでいるところです。こういうところが、もうほとんど非防止林火災です。非防止林火が弱くて、あまり、高く作れないんですので、ここの非防止林火災の、住宅がほとんど1階か高くて2階建てです。だけど今左右側ご覧になっていただくように、これ全部1階建ての非防止林火の住宅です。1軒に入るとだいたい中には、広い中庭と周りに2つか3つの部屋がついてます。1つの部屋が親の泊まる部屋です。あともう1つの部屋がだいたい5人の子供の泊まる部屋一緒ですね。そしてもう1つの部屋が大事な部屋、畑で使う動物の部屋ですね。牛と、ラクダ、そして羊、飼ってる羊の、部屋ですね。こういう、家に入ると、中にはもう屋根がないんです。やっぱりルクソールは夏の時非常に暑いところですので、みんなも、こういう中には屋根がないところも、涼しいところで寝るんですね。こういうところも冷房がついてないんですね。扇風機も多分ないと思います。30年前からこういうところも電気もついてなかった。最近だけ電気もついてまして、一軒に入ったら貧しくと見えてもちゃんとテレビと洗濯機もついてます。衛星放送もついてるかもしれないですね。ですから、ここの、ルクソールの、夏、真夏ですね、7月8月の最高気温が50度、もちろん50度より、日差しのところもっと上がると思います。55度とか57度なんですけれども、ここは暑いところですので、ここの、自宅の中にはもう屋根なしで、あと周りの部屋の屋根が、夏目ヤシの、藁かヤシでつけてます。だから皆さんも雨が降ったらどうするんですかというご質問しますけれども、雨がめったに降らないです。だから一昨日介護も雨よく降ってましたけれども、ここは爽やかなお天気ですね。ここはもうお天気が悪くてもこもってちょっとだけ雨がちびっとだけ降っててすぐやみますね。右側はお金ができた人が、非防止林火の自宅の代わりにこういう3階建て4階建てのコンクリートの建物を作りました。で、現地の人が、ここで洗濯したものを外で干してます。エジプトは洗濯をドライヤーで使うことは全然ないです。まあたまに介護の人使うところもあるんですけれども、90
7% のエジプト人が洗濯したものをあの外に出して干してるわけですね。もう自然に乾かすんです。だからもうあのこういう洗濯したものをもういろんな色が見えましてカラフルですね。たまに、また下着も見えてまして、日本人はエジプトの下着見たら大きいなというよく言うんですけれども、特に女性のブラジャーとかこういうものですね。エジプトの、サイズはアメリカンサイズですね。日本のみかんサイズと違うんですね。今ロクソールの最高気温が25、6度ぐらいです。だからちょうどいい天気です。で、南エジプトのロクソールアスワンのベストシーズンがだいたい11月から4月までです。これがもう一番最高の、観光シーズンですね。で、だいたい日本人のゴールデンウィークの終わりで、エジプトの夏のシーズンが始まるとどんどん暑くなります、ね、で、右側の見えてる川が、両側の畑の灌漑用の使われてる川です。ここは雨がほとんど降らないから 100% のこっちの人の畑の灌漑がこの、ナイル川の、水流で支えてます。砂漠に入ってしまうと水が全然流れてないところですので、砂漠に入ると緑と草とか何にも見て木も何にも見えなくなりますね。ですからこれから大きな谷と、お墓のところに行くと少しナイル川離れるともうそこで、緑と、木でも何にも見えません。水が届かないところです。で、昨日見えた夏目ヤシの木もここもいっぱい見えまして、でまた途中で、カエンジュの木とユーカリの木、そして、すごい綺麗な花の、見えてる小さな木がそれは、モーギンベリアですね。で、さっき申し上げたようにロクソールが、新王国時代の都だったから、その時、エジプトの、王たちがここのロクソールで、たくさんの神殿を作って、でアムン神と他の地方の神と女神様に捧げました。基本的にこちらのロクソールの東側と西側の神殿がアムン神のために捧げられた神殿です。こういう左手の貧しい非防止玄関の住宅が見えても、屋上に衛星放送のアンテナがついてますね。こういう右側の女の子たちは学生さんです。ちゃんとスクールのバッグを持ってます。はい、左側も洗濯したものを干してるんですね。こちらの、女性が、大体結婚して、40代になったら、あの民族衣装は黒い衣装です。もうこれ、一枚のガラベイヤという民族衣装ですね。もう大体結婚する前と若い時は、こういう、カラフルもいろいろ赤と黄色とピンクの色の衣装を使います。だけど、農民たちは、男性の農民たちは1枚のガラビアですね、エジプトの民族衣装も使って、ほとんどは灰色とかまた黒い色も使ってます。
30年前からここの、田舎の人の衣装がほとんど、一色しかないんですね。黒い色ばっかりで、子供たちが、もう制服じゃなくてみんなも、小さなガラベアも着てまして、でほとんどの子供たちが裸足で歩いてたんですね。ね、あの左と右側女性も見えてまして、みんな黒い衣装ですね、一枚の服。あとモスリムの熱心な人もちゃんとベールをつけてますね。だけどこれ宗教だけじゃなくてこっちの現地の習慣ですね、女性が頭の、スカーフかベールをつけてます。こういう右側のコンクリートの住宅がもう赤いレンガだけ使ってまして、お金がある人はちょっと綺麗な色の漆喰をつけてますね。でまた屋根がなくて柱しか見えてないところが、これは立てかけの建物ですね。独走路は暑いところだから、夏の時こんな木の日陰が非常に大事なところです。エジプトも、ほとんどカラッとの天気ですね、特に南ルクソール、アスワンはもうほとんど湿気がないから、日差しのところもすごい暑くても日陰、木の下とか日陰に入ると全然気温が違ってまして、涼しいです。で子供たちはこちらね、外国人のバス見えましたら、ハイハイとハローハローと言いまして、手を出してバイバイするんですね。大人人が外国人、特に日本人の見たら、はい、ジャパニーズ、こういうマークするんですよ。こう。そしてこうします。日本人はいつもライターとボールペンのお土産も持ってくるから、よく言われます。はい、ジャパニーズボールペンとかライターお願いします。お菓子よく持ってきたんですけれども、エジプトはボールペンもいっぱいのありますけれども、日本のボールペンの方が字が綺麗から、だからこういう目印したら何のやってるか、これがライターかボールペン欲しいという意味です。はい、左のトラックが何積んでるか、サトウキビです。今ちょうどサトウキビの季節、収穫の季節です。どこまで持っていくか、列車へ持ってきて、でサトウの工場を持ってきます。ルクソールの基本的に、一番有名な植物はサトウキビとトウモロコシです。ここはほとんどのパンが、小麦のパンじゃなくてトウモロコシパン、美味しいですよ。それ何で作ってるかちゃんと、家に、現地の人家に作って、で焼かないです。日差しに干してるんですよ。もうだから日差しにつけてもう1週間2週間くらい自然に固まる。だけどこういう道につけると埃っぽくて灰がいっぱい止まっても全然大丈夫です。みんな元気で。サトウキビの車いっぱい。こっちの子供たちはサトウキビの車見たら裏に走ってサトウキビの取って噛むんですよ。こっちの人はサトウキビ噛むことが大好きです。
で、サトウキビのジュース屋さんが買いごと属装備市内も多いです。サトウキビをジュースにしたらすぐ飲まないと色と味が変わります。ですからサトウキビ屋さん、サトウキビのジュース屋さん行ったらお願いしますと言ったら、今立ったままでジュース屋さんも絞ってもらいます。で、サトウキビのジュースも飲んだら美味しいですね。日本人飲むと甘い感じです。だけどエジプト人は甘いものも大好きですので、サトウキビのジュースが他のフルーツより美味しいと思ってる人多いです。今左手何を燃やしてるか、もう収穫した後サトウキビの藁が多いから、それを燃やして畑の肥料になります。右側も現地の人の住んでる、非防止レンガの住宅もたくさん見えてます。はい、左の、畑の端も見えてる山、これから行く、大きの谷、大日の谷の山です。あ、右側、今サトウキビ噛んでる人ですね。私は小さい時よく噛んでましたが、今もう歯が悪いです。現地の人も、ここは市内バスがないです。移動する時乗り合いタクシーかバイクです。ここのバイクはヘルメットなし、3人乗りでも走ってます。たまたま一家族を4人5人乗りになりますよ。1台バイクです。もうサーカスみたいですね。明日の朝早く起きましたら、船からここの西側の上に気球が飛ぶことが見えます。だからそれありましたら、観光客の乗ってる気球ですね。これ朝の、大体4時半か5時ぐらい出ないと間に合わないですね。で、3時間ぐらいですね。日本人はほとんどやってないですね。ほとんど日本人のスケジュールも忙しくてせっかちなスケジュールだから、ヨーロッパ人の方がもうルクソールは3泊4泊してる人もいるから、こういう気球ツアーも行ってるんですね。2年前からこういう気球の落ちた事故がありました。そしたら、今日の、ご予定を簡単に申し上げます。午前中にこれからの行くところは、大きな谷の、山まで向かいまして、で、西岸の観光が、順番で第一箇所はメメノンの胸像です。
メメノンの胸像をバスを降りて写真撮るだけです。だからメメノンの胸像行くところはもうバスで説明して、説明が終わったら、バスを降りていただいて10分ぐらいの写真時間です。その次は、西岸のハイライト、王家の谷ですね。王家の谷に着きましたら、そこで、セチ一世と、また、スタンカーメンの墓と、またあとですね、王家の谷で3つ目のお墓なんですけれども、私どもフレンドツアーの方で今日はね一日頑張っていただくのでありがとうという気持ちで特別入場のお墓をもう一つ用意しました。ラムセス6世というねとっても綺麗なお墓の一つなんですが、楽しみにしててください。はい、ありがとうございます。これでこの、今日の、王家の谷の3つの墓、この3つの墓は普通の観光客が入れないんです。だから今日はスペシャル貸し切りでこの3つの墓もご案内します。こちらの、全ての墓が中に説明できないんですので、お墓の外で説明したらあと皆さん中に入って、ゆっくり、見れます。だけど王家の谷全体的に写真が禁止です。ですから、カメラですね、バスを置くかまた王家の谷の入り口で預けるところもあります。だけどバスの方が安心ですね。王家の谷の、観光終わった後、その次はハトシュペスト城の総祭殿です。ハトシュペストの総祭殿が、すごい綺麗な神殿、もうそれをご案内して、ご覧になっていただくと、最後は、王妃の谷のエフェルタリのお墓です。それも全部見て終わった後、また、東ロクソールの東側に戻りまして、クルーズに入って、お昼ご飯とチェックインの手続きをします。でちょっとクルーズに休憩していただくと、また午後の、3時半ぐらいの、ツアーもご案内します。ロクソールの東のカルナクとロクソール神殿です。左側も、天気が晴れてしまうと王家の谷の山がきれいに見えます。この山が全部岩山です。岩窟壕ですね。すべてのお墓が岩山に掘られたお墓です。
辺は西側西岸この辺のダウンタウンですね、政府の事務所と学校そして売店のところです。で西側のセンターです。だからこの黄色は綺麗な色もつけてますね。みんな一色になってます。あと 2,3 分だけメメノンの胸像に到着します。ここは右側西側の市役所です。はい、メメノンというところが、元は、王朝時代の大きな神殿がありました。その神殿が第18王朝のアメテテプ3世の神殿です。その神殿も結構大きくて、神殿の前に2つの大きな像もついてました。その2つの像がアメンヘテプ3世を表しました。しかし王朝時代の終わりの大地震で、その神殿の建物はどんどん崩れて破壊されました。でまたナイル川の洪水と氾濫で、どんどんもうここの神殿の建物と、倒れた、柱と遺跡が砂と岩に埋まってしまいました。完全に神殿がなくなっても、その入り口であった2つの像だけ保存されました。その地震があった時像の正面もだいぶ崩れまして、でその2つの像の中に正面に縦の亀裂が入ってきました。その亀裂があって、ギリシャ人がエジプトに来た時その2つの像の亀裂を見て、あの時も、なんか朝早いの風が吹きましたら、その、亀裂の穴に入ると悲鳴の音が発してました。ギリシャ人がその悲鳴の音をも聞いたら、なんかギリシャの昔の神話、東ロイ戦争のアガメンノンという指導者のお母さんでた。ですからこの2つの像の名前がアメンヘテプ3世の代わりにアガメンノンかメメノンの像と呼ばれました。元は王朝時代の王様を表しますけれども、後から付けられた名前がギリシャの神話の、指導者アガメンノンという人のお母さんの鳴き声と思ってました。その走ってた音が修復も修復でなくなりましても、正面もだいぶ崩れてまして顔もはっきり見えてないけれども、今ちょうど、膝に立ってる人たちは修復してます。お城にあった神殿が、なくなっても最近、いろんな調査隊、中に日本人の調査隊もその神殿の元の場所も発掘してて、でどんどんも、いろんなものも出土されてます。ですから、この2つの像とお城のあった神殿が有名なところでした。今2つの像しか残ってないです。とりあえず降りていただくと10分の写真タイムです。して終わった後また戻ってくる。行きますよ。はい。